情報は山々に囲まれたカルデラの里赤井川村から。赤井川村から素敵なプレゼントもあります。こんにちは。こんにちは。赤井川村へようこそ。お邪魔します。赤井川村のアイドル、あかりん、おすすめ教えてください。あかりんのおすすめその1は、その1は道の駅赤井川です。観光情報や特産品でいっぱいの道の駅赤井川、中でも焼きたてパンが味わえるベーカリーは大人気。お昼には売り切れることもあるそうですよ。そして赤井川さんのお米で作ったお米ジェラートは、なんとお米の粒々が残ってる。ドライブの休憩にぴったりだね。あかりん、あかりんのおすすめその2は、その2はカルデラ展望所からの景色です。展望所からは山々に囲まれたカルデラ盆地が一望できますよ。秋のよく晴れた日の早朝には雲の波が山々に打ち寄せる雲海が見られるかも。うわー、幻想的。あかりんのおすすめその3は、その3は赤井川カルデラ温泉です。です。カルデラ温泉は源泉かけ流し、お肌がツルツルになる美人の湯と地元で評判なんだそうですよ。赤井川村からのお知らせです。はい、ペコリ。8月6日7日ここカルデラ公園でカルデラの味祭りが開催されます。食べに来てください。8月6日と7日ですね。ここでプレゼントのお知らせです。赤井川村さんの貴重なお米雪さやかを5名の方に。キーワードは CM の後で、お申し込みは HBC のホームページから。北海道の元気は札幌の元気、札幌市の企画でした。赤井川村に